むしろその方がいいよね。自分の部屋っていう実感が湧くし。シオンさん、おはようございます。昨夜はよく眠れましたか？ソファーに毛布でゴロ寝は結構辛いです。やっぱ日本人はちゃんと布団敷いて床に寝ないとね。たくあんが美味しい。それはよかった。後で必要なものを教えてください。可能な限り揃えるようにします。ありがとう。あ、でもそんなに気を使わないでいいです。私の好きで始めた生活だし。ガサイだってたかられたらお財布持たないでしょ。バイトでもしようと思います。生活費くらいは自分で稼がないとね。私が選んだ生活なんだから自分で何とかするのは当然。それはたくましい限りです。でもいいんですか？外を歩けばやがては親族の誰かに見つかりますよ。そこは少しは考えてある。そこでミオンの力がいるわけよ。葛西さ、本家に電話してもらっていい？ミオンが出たら受話器変わって。やれやれ、何を企んでるやら。どういう作戦ですか？おはようございます。ミオンさんですか？ご無沙汰しています。葛西です。ええ、おはようございます。少しお待ちいただけますか？今受話器を代わります。もしもし。私が誰だかわかります？その声は。でもそんなはずは。シオンの寮は使用電話禁止だったはず。そんなはずはない。学園では外部との電話は禁止だからね。それが電話してきたってことは。血の巡りの悪いお姉でも意味がわかるでしょ。どうでもいい。会いたかったですよ、お姉。シオ。
久しぶりだよ、シオン。あんた本当にどうしたの？どうしたもこうしたも。別に私は嘘を吐いてないです。で、じゃああんた本当に脱走したの？やる。私を閉じ込めておくにはちょっと警備が甘かったかもね。学園はシオンが穏便に脱走したことに感謝するべきかもね。本気のシオンだったら全施設を爆破してから脱走するくらい朝飯前かも。爆破はできないけど放火くらいはやるかもね。おねえ、今は電話大丈夫なの？大丈夫。バッチャはお稽古に行っちゃってる。今日は帰りは夕方になるって言ってた。それは好都合。近いうちに会って話をしましょうね。とりあえず今日のところは電話で。うん。本家に学園から私が脱走したっていう連絡は来てます？にゃ、来てない。本家の電話も来客も全部私が通すから、私を素通りしてバッチャに連絡行くことはない。だから来てないって断言できると思う。ほう、そりゃすごい。さすが園崎本家次期当主。私はそんなの嫌だよ。シオンが変わってよ。鬼がついてるのはお姉でしょ。まあせいぜい頑張ってください。陰ながら応援いたしております。まあそんなことはどうでもいいや。すごい人事っぽい言い方だな。まあいいや。私関連で何か動きがあったら葛西に連絡をよろです。ここの番号はお姉には教えてもいいかなって思うけど、しばらくは内緒にしときますね。ごめん。そうだね。学園脱走したって話がバッチャの耳に入ったらいろいろ面倒になると思うよ。連絡の件は了解。何か動きがあったら葛西さんに伝えとく。ありがとうです。それとあとお姉にお願いがあるんだけど。そう来ると思った。あ、お金は無理だよ。さすがにお金を無心できるとは思ってません。お姉にはちょっと私のバイトのお手伝いをお願いしたいんです。なるほどね、そういうことか。で、具体的にはどうするの？吉郎おじさん、私の味方だったじゃないですか。吉郎おじさんの持ってるお店のどれかでバイトできないか打診してみます。で、シフトが決まったらお姉に連絡しますから。あんたがバイトしてる時間帯には消えてりゃいいわけだね。面倒くさい役だな。何ですかお姉、双子の妹の頼みを断る？本当に？いいよいいよ、引き受けるよ。あんたの頼みは断ると後が嫌だ。サンキューです。今度シュランクベルタのケーキでもおごるから。かわいいタルト
山ほど食べさせてあげますから。あ、シオン、シランクベルタね、去年の秋に店閉じちゃったんだよ。え？あ、そうなんだ。うん、マスターが脳梗塞で倒れてね、退院してから一度は店を開けたんだけど、やっぱり体が持たないらしくてさ、惜しまれたけど閉店しちゃったわけ。そっか、そりゃ残念です。欲張りモンブランをお腹いっぱい食べる夢はもう夢のままで終わっちゃったんですね。他にも変わったこと、私の知らないことある？うん、いくつかある。今度会ったら全部話すね。ありがとう。私も学園で見てきたこと全部話しますね。近いうちに機会を設けましょう。追ってこっちから連絡します。うん、わかった。ミオン？何？元気でやってる？もちろん。ならよかった。切るよ。うん。じゃあね。結局どういう話になったんですか？吉郎おじさん、私のことを可愛がっててくれたじゃない。おじさんにね、私が学園を抜け出してきたのを打ち明けようと思います。で、おじさんの持ってるお店のどれかでささやかに働かせてもらえたらなって。人目に触れますよ。吉郎さんはいいとしても他の親類に見つかるかもしれないじゃないですか。そのためのお姉ってわけよ。私が働く時間が決まったらお姉に連絡する。で、お姉は私が働いている時間にはちょっと人目を忍んでくれればいいわけ。わかる？つまり簡単。バイト中に私が何か咎められるようなことになったら、私がミオンだと言い張ればいいだけの話なんです。お分かり？つくづく大胆というか、悪知恵が働くというか、いやいや、脱帽です。もちろん褒め言葉だよね、葛西。任せとけよ。シオンちゃんのことをどうのこうの言うやつがいたら俺が少し締めとくから。やっぱ吉郎おじさんは頼りになります。おじさんならきっと助けてくれると思ってました。いいんだよ、俺はシオンちゃんの自分の生活費は自分で稼ぎたいっていう気概に感心してるんだ。金をたかりに来たんだったら本家に突き出してるところだぜ。
ああ、おじさん怖い。店長、シフト表持ってきました。ここに置きますね。で、シオンちゃんはどのくらい働けるんだい？私とお姉の都合次第かな。できたら私の指定する日だけ入れるのが一番いいんですが。おいおい、そんな虫のいいこと言うやつ面接じゃ会ったことないぜ。まあな、仕方ないもんな。定裁は構いません。生活費が稼げればそれで OK です。じゃあそういうことで頼むぜ。一応金を払うんだから仕事中はしっかり頼むぜ。あと事務所内じゃおじさんは勘弁な。はいはい、分かってますよ店長さん。ふつつか者ですけどよろしくお願いしますね。こちらこそどうぞよろしく。そんなに大きく変わったことはないな。ダム戦争が終わってからこっちはもうそりゃのんびりしたもんさ。私はダムの計画中止が発表されて少ししてから学園に行ったからな。私がこっちにいた時はまだほんの少しピリピリしたムードが残ってましたよ。中止発表の後の1年くらいは同盟も計画は凍結されただけで中止になったわけじゃないって言って神経質になってたんだけどな。翌年には解散式をやったよ。南沢の境内で大式典だった。それでダム戦争は本当に終わりだな。じゃあ私が閉じ込められたすぐ後だ。戦争も終わっちゃってみんなふぬけちゃった感じ？シオンちゃんなんかはダム戦争は戦争ごっこみたいで楽しかったんじゃないか。子供たちが警察のお世話になるたびに引き取りに行っていろいろいじめられた大人の身にもなってくれよ。まあ確かに否定はできないかな。私ら子供にとってはダム戦争はかなり遊べるイベントでしたし。そういえばバラバラ殺人なんてのがありましたよね。あのクソムカつく現場監督の野郎がバラバラにされたやつ。あれ確か犯人がまだ全員捕まってなかったですよね。捕まったんですか？ああ、確か主犯がまだ捕まってねえんだよな。そうそう、
確か捕まってないはず。しかも雛見沢の守り神お社様を祀る渡流しの晩にね、当時お社様のたたりだって騒がれたのを覚えてます。あれ子供的には結構怖かったな。ああ、お社様のたたりね。その翌年にも起きたんだよな。そうそう、あれも怖かったですね。何でしたっけ、ダムの賛成派の男が事故で死んだやつ。北条だっけ。しかもまたしてもお社様を祀る渡流しの日に。これはもうたたりしかありえないってずいぶん騒いだっけ。あれは怖かったです。でさ、その翌年にも起こったんだよな。やっぱり2年連続ってのは結構きますよね。私は今でもお社様は信じてるな。シオンちゃん、2年なんてもんじゃないよ。知らないの？知らないですよ。何の話？そっか、シオンちゃんはあれの直前に学園に行っちゃったんだもんな。知らないよな。
何おじさん、そこまで話を振っておいて急に黙られると面白くないですよ。まあしおんちゃんももう小さい子じゃないもんな。おじさん、私を見てまだ小さい子供って言うのなら、眼科行くか回し蹴り食らうかのどちらかを選んでもらうことになるんですけど。もう分かったよ、別に隠しゃしないよ。あったんだよ、その後も。あったって？おじさん、さっきから何の話？実は賛成派の北条が転落事故で死んだ次の年にもな、つまりは去年なんだが、また会ったんだよ。会ったって、また綿流しの日に？3年連続でまた？そうなんだよ。ほら、雛見沢の神社あるよな、古手神社。あそこの神主が祭りの夜に突然ぽっくり行っちまってよ。それもまたしても綿流しの夜に。で、神さんもその晩のうちに沼に飛び込んじまって、そりゃもう大騒ぎさ。村長たちが集まっててんやわんやの。奇病ってのはおひれだと思うけどね。急死したってのは本当。神主さんは綿流しの準備で大変だったと思うし、あの頃は少し体調崩してたみたいだからね。急性心不全とかそういう感じのよくあるやつだったんだと私は思ってるけどね。でも綿流しの日にってのが異常でしょ？それも3年連続で。普通に考えたら、人の死がこうも同じ日に重なるなんてことは考えられない。警察も検視したみたいだけど、その後に特に騒がなかったってことは、死因に不審な点はなかったってことじゃないの？まあでも、シオンの言う通り、人の死が3年も続いて綿流しの日に重なると、やっぱり普通じゃないって思うね。それに、さっきお姉も言った通り、お社様にたたられそうな人ばかり返しする。これは絶対に何かあります。たたりでも陰謀でも、とにかく絶対裏に何か因果関係がある。
神主は確か嫌われてませんでした？同盟の役員から。うん、日和見主義なんじゃないかって叩かれてたね。戦争末期は同盟内でも過激な理論がまかり通ってたから、神主さんの穏健な態度はそういう人たちにとって気に食わないものだったと思うね。今にして考えると神主さんって結構大人だったのかもねって思いません？本当に大人だったら
あそこは周りに合わせて協調すべきところだったと思うね。ウルデのおじさんは単に神社の神主だっただけじゃなく、仮にも御三家の一つ、古出家の長だったんだからさ。稲見沢全体が結束しなくちゃならないときに、模範となるべき御三家の人間が自分から輪を乱すのは、それが大人と呼べるかどうかは私には難しいな。お姉の言う協調って言葉がなんだか好きじゃないんですけど、つまりそれって何？村全体を考えて神主さんは自分の考えを隠しているべきだったって、そういう話？要するに全体主義の中で公を主張するなと、そういう話？別にそこまでは言わないけど、ただそのやっぱり御三家の長の一人なんだから、もう少し言動は慎重にしてもよかったんじゃないかって、そういうことだよ。お姉もいつの間にか大人になっちゃいましたね。やっぱり私もバッチャみたいな考え方になっちゃってきたかな。いいじゃないですか。お姉は次期当主なんだから、いつまでも下々と同じ考え方じゃまずいでしょ。さすが帝王学を学んだだけのことはある。そんなの学んでないよ。どうやればバッチャのふりができるかって、それだけだよ。シオンにだって簡単にできるよ。そんなのやりたくないです。ばあさんのお守りはミオンのお役目。ま、疲れない程度にほどほどに頑張りなさいませ。お姉。うん、ミオ。何？確かに私たちの別離はいつも穏便じゃなかった。名前を引き離され、住まいを引き離され、そして体を引き離された時もいつもね。あんたは私がそのあたりで逆恨みしてるんじゃないかって思ってるかもしれない。でもそれは誤解。そりゃ確かに確執はあったよ。でもそんなのは時間で流れる程度のもの。あ
あんたが引け目を感じるようなことは何もない。頑張れ、ミオ。私もシオンを頑張る。ありがとう、シオン。頑張ろう、ミオン。困ったことがあったらいつでも相談して。私たちはいつだってそうやってきた。それはこれからも何も変わらないよ。うん。私だって大人な考え方できるじゃない。Thank you.
待って待って、今鍵開けます。お買い物の帰りですか？お疲れ様です。買い物程度で疲れてちゃたまんないよ。あ、カサイも食べてく？一人物にはスーパーの野菜の単位は大きすぎだしね。よろしいんですか？500回になってもいいものでしたらぜひ。チェー、その顔は全然信じてないな。見てろ、これらは冷蔵庫でいいんですか？入れておきますよ。あ、悪いね。二人分だとお米はこのくらいかな。よっこらしょっと。シオンさん、相変わらず缶詰はダメなんですか？缶詰を避けての買い物はいろいろ大変でしょう。理屈じゃ分かってんだけどね。無理強いされりゃ食べないこともないけど。それでも私はやっぱりパスだな。悪かったと思ってます。少しふざけすぎだと思ってますよ。だからそろそろあんなくだらない話忘れてくださってもいいのに。ああ、もううっさいな。男が厨房にチャラチャラ出入りしない。テレビでも見てておとなしくしててよ。机の上の新聞どけて。いい匂いですね。ごちそうになります。量が足りないと思ったらあとは勝手に牛丼屋さんにでも行くこと。あ、テレビは切らないで。私は静かな食卓ってやつが苦手だから。ではいただきます。で、カサイ、何の用だったの？何か用事があって来たんでしょ？食事が終わってからの方がいいかと思ってましたが、食べながらにしますか？カサイが来た時点でずっと何の用か気になってるから、先に行ってくれた方がご飯の通りが良くていいかもです。
自宅に学園から電話が今日ありました。今日そりゃ遅いね。よっぽど表沙汰にしたくなかったと見えるな。で、どうなったの？電話は茜さんが取りました。親父さんには後で檻を見て話すそうです。で、母さん何か言ってた？仕方のないやつだと漏らしておりました。こういう結果も決して予想外ではなかったような顔つきでしたね。ふーん、親父にはまだ知らせてないんだ。茜さんなりにタイミングを計っているんでしょう。多分 2,3 日中には話すものと思います。親父は婆さん寄りだからな。耳に入れば自動的にあいつにも伝えるだろうな。で、伝わったら見つけ次第即刻ここへ連れて来い。申し開きの遺憾によっては指の一本や二本ってことになるだろうね。おっかない子って。笑い事で済めばいいんですがね。シオンさんの指だけじゃ済まないかもしれないってとこだけよくお願いしますよ。あちちちち。がっつくからだよ。あ、ちなみに味噌汁もご飯も作りすぎてるからおかわりは強制ね。3杯は絶対食べること。で、ばあさんはどんな感じだった？バッチャはカンカンでさ、もしも沖ノ宮界隈に帰ってきてるなら即刻見つけ次第自分の前に引っ立てろってさ。うお、怖。で、実際に親父とかの動向は？近々の親族会議でシオンをかくまってないか問いただすみたいだね。でも若いのに町中を探させるとかそういう真似はしないみたいだよ。母さんが随分暗躍してくれたみたいだね。親父、最初はすっごくカンカンだったらしいよ。母さんがだいぶなだめたらしい。何のかんの言っても、親父は最後には母さんには勝てないからね。オッケー、ありがとう。また何かあったら教えてね。本当の本当にヤバくなったら、私もこの町を離れるつもりだから。葛西とか吉郎おじさんとか、それに母さんとか、世話になった人の顔は潰せないからね。お姉、あんたが今何を考えてるかわかりますよ。どうして同じ血を分けた姉妹なのにシオンだけこんな隠れるように生活しなきゃならないのかでしょ。シオンだけこんな窮屈な思いをするのはフェアじゃないよ。絶対
ありがとう。気持ちだけでも嬉しいです、おね。表に出たい時とか、あったら相談して。シオンがいつでもミオンになれるよう協力するからさ。ありがとう。実はそれが一番ありがたいです。じゃあ切りますね。じゃあね、またね。